皆さんこんにちは。スタジオ WM レポーターの村上です。本日ご紹介の車両は BMW M3 クーペ E92 型です。竹中さん、よろしくお願いします。すいません、また来ちゃいました。はい。ちょっと今日は T シャツも BMW で。もう僕は BM 語る権利ありますからね。そうですよね。まあ丸にオーナーさんでいらっしゃるんですよね。はい、愛車で乗ってますからね。正蔵じいさんがはい。翔平見に来たみたいな話で若いじゃないですか。この M3 なんですけども、一応こちらの M3 がですね、年式が2008年式、排気量4リッターの V8 自然吸気エンジン、最高出力が420馬力、ミッションがですね7速 MDCT となっています。 M3 の4代目に当たるそうで、はい、で一応初代からですね3代目までに直録、いわゆるシルキー6っていうやつですね。それのシルキー、初代は直4じゃないかな。なるほどなるほど、そこからちょっとずつ変わっていって、BM といえばね、このシルキー6っていうね、評判がねあった中で、この V8 にこう移行するっていうか、これは結構大きなことで、これどんどんでかくなっていくんちゃうかみたいなね。それを予感させるということでまた戻ったんだけどね。そうらしいですね。ターボで。はい、そうらしいですね。ただそうなってくると、つまりは M3 史上唯一のV8 の自然吸気エンジンを搭載しているという。しかもこの馬力も E46 のですね346馬力から420馬力にアップしているということで、突然クイズ。僕が買うんだったら、この白なんですよ。なんでかわかりますか？ M3 って言ったら僕はやっぱ46の時のフェニックスイエロー、なるほどなるほど、イメージですか。やけど、なのになぜこの白かって。膨張色だから違う。違う。ルーフですか？そう、カーボンにね。なるほど。このツートンっていうの黒だったら見えへんやん。5キロ軽いらしいよ確か。そんなに重さ違うんですね。違う、すみません。さあフロントを見ていきましょう。ボディカラーはですね、先ほどもお伝えしましたアルピンホワイト、ボンネットのパワードームなんですけれども、こちらのちょっとポコッとしたデザインですね。こちらは V8 エンジンの大きさを収めるために中央が盛り上がったデザインとなっております。イルカさんの穴みたいな。そうですね。ここね、はい、ここもですねエアアウトレットがついたアルミ製のボンネットになっていまして、そう確か軽くなってんだよね。そうなんです。見た目もどうやらしつつこのボンネットもアルミ製ということで、学ランの裏流みたいなね。このアウトレットもハニカムの模様になってまして、すごい綺麗ね。はい、こちらもう BMW 伝統のですね2分割グリル、ダブルキドニーグリルになっています。大きなこのエアインテークを備えたフロントスカート、これはもう一目でM って分かっちゃう。そうですね。ニコちゃんマークね。ニコちゃんマーク、ここの部分ですね。ニコってね。ヘッドライトなんですけれども、ヘッドライトはバイキ性能でですね、BMW の特徴の一つでありますエンジェルアイ、イカリングってやつですね。イカリングね。はい、ちなみにですねこの M3 の専用デザインなんですけれども、 M 社がですねチューニングしたデザインになっておりまして、レースやモータースポーツのですね研究開発を手掛けています。そしてボディの大部分がですね M3 専用に M 社が開発しているということなんですけど、エンジンルーム見ていきましょう。ボンネットさすがアルミ製、軽いです。軽いです。ダンパーももう全くへこたれてなくて、自然にこう持ち上げてくれるんで楽でしたね。これは特別感がありますね。また M がね。そうですね、 M のマーク V8 のしっかり入っていますね。綺麗やね。そうですね、綺麗ですね。この M 社が専用開発したエンジンということで、4リッターの V8 気筒自然吸気エンジンが搭載されておりまして、8400回転まで回転数が上がる高回転ユニットになっているということで、 F1 の技術がフィードバックされた設計ということなんですけれども、そう、当時 2008年、はい、フビサとかハイドフェルドやったかな。 F1 のレーサーですかね。BM ね。はい。ベッテルってさ、レッドブルのイメージあるやん。そうですね。はい。確か BM これぐらいの頃にね、デビューしたんで。そうなんですね。
BM だからこの V8 の高回転のねエンジンをここに搭載することができたということですよね。そしてこちらのですね高回転エンジンなんですけれども、インディビジュアルスロットルと言われる8連スロットルが搭載されているそうで、こちらのこの8連スロットルって一体どういう機構になるんでしょうか。簡単に吸気管の根元にはい1つずつ、はい、1気筒ごとに1つずつスロットルバルブがついてて、はいですね。受付が1個あって、はい、8人が並んで、はい通るお店と受付で8個並んで受付所が並んでて、それぞれ8人がチャッと行くみたいな。なるほど。だからそのレスポンスがつきがいいっていうか、レスポンスが良くなる。M3 これが M3 サイドを見ていきましょう。サイドなんですけれども、ボディラインはですねワイド&ローなプロポーションでですね M3 のですね専用のワイドフェンダー、この出っ張りでしょ。美しいですよね。こちらがですね、はい、フロントフェンダーのですね M3 のエンブレム付きサイドダクト入っています。このちゃんと M3 ってね入ってますね、タイヤの方なんですけれども、ホイールがですね純正の19インチ M ダブルスポークホイール入っております。タイヤミシュランなんだね。そうなんです。ミシュランタイヤ履いています。パイロットスポーツですね。綺麗な状態ではあると思います。2008年式の車にしてはちょっとだけやっぱありますね。多少はそこまで目立った傷ではないかな、多少ありますね。ただね、綺麗です。綺麗やね。綺麗ですね、もう M 社のマークもちゃんと見えてますね。はい、いい状態です。多少シミはありますが綺麗な状態ですね。4本揃って大した大きなシミや傷はそこまでないのかなというような印象です。80点。そうですね、80点。さあリアに回ってまいりました。この専用のトランクスポイラーになってます。これ控えめにですね少し立ち上がったリップ状の小型のスポイラーついておりまして、下の方ですねディフューザー付きのリアバンパー、こちらが空気の流れを意識したデザインになっています。4本出しのマフラー、この左右2本ずつに作り出したマフラーなんですけれども、こちらが M3 の特徴的なデザインとなっています、バックセンサー搭載されていますので安全にも配慮した形になってますね。後ろがね、はい、僕ね好きなんですよ。あ、そうなんですね。天井のねこの黒、からの控えめなねせり出したフェンダーといい、そんなにだから大げさな感じじゃない。でこのマフラーのこのおちょぼ口でもなんか強そうな。そうですね、むしろオーラありますよね。はい、かっこいいよね。そうですね、かっこいいですね。さあではトランク見ていきましょう。ちょっと重たいかもしれません。でもダンパーはしっかりしてますんで、はい、特に問題なく。そうですね、中は綺麗ですね。結構奥行きがしっかりあって、荷物だいぶたくさん乗りそうな感じですね。ボストンバッグ3つぐらいは入るんじゃないですかね、この奥に。そこはゴルフバッグでしょ。そうでした、ゴルフでした。うな丼さんみたいなイルカ何頭入るかみたいな。ゴマフアザラシ、ここでガンってやるんですね。ポーチ、すごい綺麗。はい、綺麗な状態でついてます。説明書もね、しっかりと。これついとんの熱いね。そうですね。ここにもジャッキかな、これはね。はい、ついてますね。さあではいよいよ車の中にですね乗ってみようと思います。シート綺麗な状態ですね。多少やっぱりこう乗り降りの癖というかシワは若干ありますが、本革でですね。2008年にしたらね。はい、綺麗な状態です。フットマットもですね M 社のマットが敷いてありまして、綺麗やね。綺麗です。そしてここのねスカッフプレートも素足で乗っとったんじゃないの？綺麗な状態ですですね。ドアの方のこの革の方もですね傷とか汚れとかもなくですね、美しい状態が保たれていますね。さあ乗り込んでみました。バケットタイプの革製のシートになってまして、フィット感はもうめちゃくちゃいいですね。冬に嬉しいシートヒーター付きということで、速く走りたくて天井を軽くしとんのにシートヒーターつけて重くするってそうなんですよ。人間ってでもやはりですね、その F1 のこの技術フィードバックされつつも街乗りでもね快適に乗れるようにというこの BMW の思いやりが詰まった一台になってるんじゃないでしょうか。ロマンだよね本革になってまして、ステアリングも
でこのステアリングのですねステッチ、これがM 社のイメージカラーになってますね。この内側のステッチ色入っとる。色入ってますカーボン調のですねインテリアトリム、上がねそうだね。カーボンなんで、中もねちょっとこのカーボン調になっているんです。裏流ね。裏流裏ボタン裏流そうそうそう。翔平やっとるな。さあ、それではこのメーターパネルの部分ちょっと見ていきましょうか。エンジンかけてみますね。おお、このねオレンジ色のイメージ、なるほどですねなるほど。このメーターのこの赤い部分、レッドゾーンが可変式のタコメーターになっているそうで、エンジン温度に応じてですね、レッドゾーンが動く仕組みになっているそうです。エンジンが温まると同時に 8400rpm まで使えるようになるということで、エンジン保護とスポーツ性を両立した機能になっているそうです。もうおじいちゃんからしたらレッドゾーンが動くはあみたいな。翔平すごいな。はい、ではちょっとセンターコンソール見ていきましょう。上の方からですね、モニターついてます。これ iDrive システムと言いまして BMW の純正のですねマルチメディアシステムが搭載されています。このセンターコンソールのここの部分にあるこのダイヤルを押すとですね、ナビとか車両設定、オーディオなどをですね、操作することができます。M のセッティングができるようになっています。これドライブモードのですね切り替えのをすることができるんですけれども、はい、このパワーですとかスロットルレスポンス、アクセルの反応速度をですね切り替える。で、オンにすると加速が鋭くなるということで、ゲームやん。そうなんですよ。 EDC、 これですねサスペンションの硬さを切り替える、メニューになってまして、コンフォート、ノーマル、スポーツのように調整ができまして、街乗りからサーキット走行まで対応しているそうです。この DSC ダイナミックスタビリティコントロールといいまして、はい、横滑りのですね防止機能をオフにすることもできます。これサーキットなどでですねドライバーが車を完全にコントロールできるようにするための機能ということで、全部切ることができるんだ。そうなんですよ。オンオフができちゃうということで、さっきのシートヒーター話と同じですよ。どっちもやるよっていう、そういうことですね。7速デュアルクラッチトランスミッション、これってどういう機構になってるんですかね。まあデュアルってことで、クラッチがまず2つあるんだよね。奇数と偶数であって1、3、5、7かな、2、4、6、246ってあって、信長の火縄銃の話あるやん。じーっと火がついて時間かかると、じゃあ並んどってその準備しといたら次撃てるでしょって話あるじゃん。わかりやすい。だからこの高速でこのシフトチェンジを可能にした機構というようなことなんですね。そうここで変えれるっていう。あ、このボタンで。そうそうそう。この手元ですぐこうパパパってできちゃうのすごいですよね。欲しかったからね。当時調べちゃってますからね。当時欲しかったから調べちゃってるから。さあ、本日は BMW M3 クーペ E92 型のご紹介でした。いかがでしたでしょうか。欲しいよ。今ちょうど買い時かもしれないですね。あ、そうなんですね。1台目とか、まあ2台目はあれですけども、値段がどんどん上がってて。そうですね。クラシック、ネオクラシックあたりのね、BMW はでもこれぐらいが今ちょうどそこというか、なんで10年後ぐらいにあの時買っとけばっていうやつさ。なるほど、そういう車ということですね。どんどん希少になるということなんで、気になられた方はぜひスタジオ WM までお問い合わせください。今日はどうもありがとうございました。